んにちは、りょうです。よろしくお願いします。僕は毎回ちょっとギター違うギターを持ってきてるんですけども、ちょっとまあギターを集めるのが趣味で、で、まあ、ちょっと、ね、せっかく持ってきてるんでギターのこうちょっと紹介、毎回ちょっと紹介していこうかなと思って、今日持ってきたやつは、ヤマハの L5 っていうギターなんですけども、1976年製になります。でヤマハって言ったらやっぱり、FG、ね、FG シリーズから始まって、その後になんかワンランク上のギターを作ろうっていうで、あの会社の人が考えて L シリーズっていうのがなんかスタートしたみたいなんです。その一番最初の、L シリーズの、まあ、一番安いあの L5 って当時5万円なんですけども、まあ、そのギターをちょっと紹介、させてもらいました。まあ、ヤマハは結構歴史が古くて、なんか創業者の、ヤマハトラックスさんっていう方が創業者で、まあ、これちょっとね YouTube とかで調べてあれしたんですけど、最初はなんか医療機器の機械の修理工の人だって、でたまたま、近くの尋常小学校のオルガンが壊れて修理を頼まれたそうなんですよ。でそのオルガンを修理してすごいなんかうまく修理できたみたいで、これやったら自分も作れるなっていうことで、そっから楽器作りが始まったらしいんですよ。でもそのオルガンの修理の依頼がなかったら今のヤマハっていうのはないっていうね、ないわけで、すごいすごいなと思って、それね。でそっからもう今はもう世界のヤマハになってるわけですから、なんかそういう歴史をたどると、なんかこのギター弾いててもなんか感深いもんがあるなっていうのがありました。ということで、1曲目は今はもう誰もっていう歌なんですけど、まあ、アリスが歌ってヒットしたんですけど、もともとウッディウーっていうあのバンドがあって、でその佐竹敏郎さんが作った曲なんですけど、そのウッディウーもあのレコード出してたんですけど全然売れなくて、でそれをリバイバルヒットさせたのがアリスっていうことになって、まあ、ちょっとあのリズムがちょっとだけ遅いんですけど、このウッディウーで、でまあそっちの方がちょっとやりやすいんで、ちょっとそれにちょっとそっちバージョンでやってみようかなっていうのをやってみたいと思います。今はもう
ありがとうございます。どうぞ。練習不足ですみません。